待ち合わせをいたします。
で折り返しの列車をお待ちのお客様がいらっしゃいます。恐れ入りますが、お手荷物をお持ちになり、一度改札をお通りください。ご理解とご協力をお願いいたします。車内禁煙にご協力いただきましてありがとうございました。お降りの際はお忘れ物のないようお伝えしてお待ちください。本日は JR 北海道をご利用いただきましてありがとうございました。
ージ前でございます。